こんにちは、トマスです。冬の遊びといったら皆さん何を思い浮かべますか？雪合戦とか、雪だるま作ったりとか、いろいろあると思うんですけど、その中でもやっぱり冬の遊びの王様といえばスキー、スノーボードだったりすると思うんですよ。で、僕も結構スノーボード好きで、毎年結構な頻度でスノーボード行くんですけど、別にそんなにうまくはないんですけど、今年ももうそろそろスノーボードに行こうかなと思って、ちょっと遅いぐらいなんですけどね、例年に比べると。今日1月7日ですか、1月7日で、来週末ぐらいには行こうかなと思ってて、その準備としてちょっと今日はこのスノーボードにワックスを、いろいろワックスあると思うんですけど、今回っていうか、これホットワックス、ホットワックスを塗っていこうかなと思います。スキー場とかこの紫スポーツとか行ったら塗ってくれるんですけど、やっぱ自分で塗るのがね一番いいと思うんで、で僕のこれが僕の板ですね。そんな高くないんですけど、4年ぐらい前に買ったのかな、4年分ぐらい前に買って、結構気に入ってるんで今もこれ使ってます。結構軽いんですよ、軽くて、そんなに詳しくないからあれなんですけど、結構柔らかくて、トリックも結構決めやすい、とりあえずそのワックス塗る前の、クリーニングから始めていこうかなと思います。ホットワックス塗るのにこういうキットが売ってるんですよ。ホットワックスっていうのは 何かっていうとね、こういうワックスがあるんですけど、このワックス、このワックスを、このアイロン、これアイロンなんですけど、アイロンでこう溶かしながらこう垂らして、こうアイロンで伸ばしていくっていうのがホットワックスですね。で、今回はこのホットワックスをやっていくんですけど、そのホットワックスを塗る前の下準備としてちょっとこういうやり方書いてあるんですけど、ボードが滑らなくなる一番の原因はワックスが取れたからと思っている人はいませんか？実はボードが滑らなくなる一番の原因は汚れの付着。ワクシング前には必ずクリーニングを行いましょうっていうことですね。だから滑らなくなる原因はワックスが取れたからじゃなくて汚れがついてるからということで、この汚れをきれいにしていきたいと思います。やり方はね、クリーナーをキッチンペーパー等に染み込ませ、汚れや古いワックスを取り除いてください。キッチンペーパーがあったかな。ちょっと待って、キッチンペーパー、ペーパーちょっとキッチンペーパーなかったんで、それっぽいやつを手に入れてきました。よし。でね、これが滑走面のクリーニング用の、クリーナー、これを染み込ませて、ちょっと折った方がいいかな。で、拭いていく。この作業が大事なんでね、結構。でもね、あれなんですよ、やっぱシーズンオフにも一応やってるんで、汚れはね取れてるとは思うんですけど、言ってもそのずっと春夏秋とほっといてあるんで、これからこの冬をね一緒に楽しんでいくこの道具なんで、綺麗にしてあげたいなと思います。で、拭き終わりました。で、拭き終わったら
次はこれ、この金だわしで削っていく。なんかこの溝の汚れとかをこう、ああしんど。あのね、まだ始めたばっかなんですけど、見てくださいこの後ろ、 1,2,3 これね、これも言って4本ですよ。4本やらないとダメなんですよね。まあ、僕のはこれなんですけど、あといつも一緒に行くの人が3人いて、その 3人の分もちょっとワックスを塗らなきゃいけないんで、まあ、もしかしたら今日はこれ1本でやめるかもしれないです。まあ、やる気が出たら4本やろうかなと思うんですけど、まあいかんせんめんどくさいっすよね。はい、とりあえずこれは終わります。次はコルクにこのファイバーテックっていうやつを巻いて、なんか細かい汚れを取っていく。これはそんなにね、めんどくさくない。ここでバーってやったら、ほらこんな感じで取れるんですよ。さっき削ったやつが、ここで取れる。でもこれ結構重要だと思うんだよね。これで取っとかないと汚れが残っちゃって、ワックス塗ってもあれなんで。はい、取れました。取れました。はい。こっからですね。こっからがホットワックスです。はい、ここで、この、ワックスが登場します。あ、じゃあ、アイロンが登場しますね。まあ、これね、セットでね、確か3000円ぐらいだったと思うんですよね。確か3000円ぐらいだったと思う。で、これをちょっとホットワックス、このホットワックスにすることによって、このホットワックスにする利点としては、これ書いてあるんですけど、ホットワックスにすることにより滑りが良くなるのはもちろん、ワックスも長持ちします。ホットワックスってやっぱね、いいんですよ。なんか普通のワックスよりなんか本当に取りにくいっていうか、長持ちする感じはしますね。今回塗るワックスはこれですね。これ去年買ったやつなんですけど、ホコリグッパイブ固形万能ワックスということで、全ての雪質に対応するオールラウンドワックスらしいです。こんな感じです。これがワックスですね。で、これはとりあえず生塗りします。はい、生塗りしました。で、生塗りを全体に塗ったら、さっき温めて、結構熱いんですね。これ今110度にしました。で、110度にしたこういう感じで、ワックシングペーパーの上にワックスをこれでこうやって、端っこの方をやった方がいいですね。で、こういう感じで引っ張っていきます。おっと、
んなくね塗っていかないとダメなんで、結構はい、ということでまんべんなく塗ることができました。それでですね、これで常温まで冷ますと。はい、ということでちょっと常温になるまで待ちたいと思います。僕まあ結構ボード始めて、まあ始めたの結構ちょくちょく行くようになったのは大体5年ぐらい前からなんですけど、全然上手くならないんですよ。まあちょっとある程度普通に滑ったりとかジャンプしたりとかそういうところまでいけるんですけど、なんかジャンプ台ってトリックを決めたりとか、なんかボックスとかレーンとか入ったりとか、そういうのがね全然できない。まあ怪我したくないとかそういうのもあるんですけど、もう今年はねもう一段階レベルアップしたいなと思ってて、まあ、グラトリも結構こう華麗にシュッと回ったりとかふわっと上がったりとか、まあやっていきたいなと思って、まあいろいろ動画もこのスノーボードの動画も撮影とかもスノーボードの撮影とか動画作りもしていこうかなと思ってるんで、まあよかったら皆さん見てください。はい、ということで常温になりました。おっと、こっちの充電もなくなってきたぞ。はい、じゃあちょっと急いでやりますね。次はこれでワックスをグーって削ってきます。こういう感じで削ってきます。ほら、こういうなんかワックスが今取れてるんですよ。これをどんどんこうやってまんべんなく削っていきます。これでいつもね、どれくらい削ったらいいか、まあ多分このカスが出なくなるまで僕はやるんですけど、どれくらい削っていいかがねちょっと難しいんですよ。まあスーッとでいいのかな。まあ、これね結構めんどくさいんですけどね、ワックスを塗るっていうのはやっぱ楽しみじゃないですか、スノーボード行くっていうのは。でその楽しみをこうやって丁寧に塗ることによって楽しよりねより楽しむことができると思うとね、やっぱやる気もね出てくるんですよ。やっぱ楽しみたいじゃないですか。なんかやっぱこういうのワックス塗ってないからちょっと滑らんかったなとか、そういうのはちょっと避けたいから、こうめんどくさくてもやっぱこう何でもね楽しもうと思ったらね、一手間をね惜しんではいけないと思うんですよね。僕はこう一手間をかけることによってよりその楽しいことがより楽しくなるって僕は思ってるんで、まあもちろんねこうやって自分でいろいろやると失敗もするし、なんかやってもらうよりなんかパフォーマンスが落ちる時もある。でもねそれはやっぱね自分がやったことだからしょうがない、それで失敗したとしても。まあだからこういうワックス塗るのとか一つとってもまあなんか適当に見えるかもしれないですけど、僕はこれワックス塗るのですら楽しんでやってるから。おっしゃ、削り取れました。次はこれですね、ボアブラシ。さっきの金色のやつは金倒しみたいなやつと、こっちなんかちょっと柔らかめですね、ファイバーのやつで、これでこうやって削ります。
はい、ということでね、僕のスノーボードにワックスを塗ることができました。皆さんもスノーボード今年冬に行く人がいっぱいいると思うんですけども、しっかりねこのビンディングのネジとかもちゃんと締めて、ちゃんと整備してから行きましょう。だからなんていうんですか、怪我のないよう楽しみましょう。怪我とかしたりね、遭難とかしたら楽しいものも楽しくなくなっちゃうんで、安全にね、安全に怪我するギリギリのところで皆さん楽しみましょう。僕もそう、今年はいろいろトリックとかもできるようになったりとか、いろいろ挑戦したいと思ってるので、まあスノーボードの動画も撮ろうと思うので、皆さん安全に怪我のないようスノーボードライフを楽しみましょう。はい、ということで今回はスノーボードにワックスを塗るっていう動画でした。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。それでは終わりたいと思います。さよなら。